てますか？まもなくドリーミングアップスペシャルバージョンが始まりますよ。手拍子やダンスで参加して最高にハピエストな瞬間をみんなで楽しんじゃいましょう。それではパレードがやってくるまでの時間を使って練習をしていきましょう。このダンスの特徴はコール&レスポンス。ディズニーの仲間たちが踊ったら皆さんはその後に続いて同じダンスで盛り上げてください。それでは早速覚えていきますよ。まずは両手を上げてその手を4回プッシュ。次は手拍子を2回。今度は元気よく腕を交互に上げる。ここはノリノリで胸に手を当てて反対の手を下から上に大きく振りましょう。その手を2回回して今度は右手が前左手が前。リズムに乗ってかっこよくプッシュ。そうそう、その調子。空を指さして腕も伸ばして元気よく。もう一度胸に手を当てて下から上。その手を大きく振りましょう。皆さんとってもいいですよ。それじゃあ音楽に合わせて手でやってみよう。皆さんは前にいるキャストに続いて同じダンスを踊ってくださいね。いきますよ。両手を上げてはい、手拍子。元気よく腕を上げてみんなで胸に手を当てて大きく振ろう。回って回ってはい、かっこよく決めよう。空に向かってみんなで胸に手を当てて元気に振ろう。 OK。 本番もその調子で音楽に合わせてみんなで楽しく盛り上がりましょう。それではこれから始まるドリーミングアップスペシャルバージョン楽しんでくださいね。Dream of a beautiful new world where imagination soars to new heights. Where the sense beckon you from beyond the clouds. Get carried away with your heart's desire above the skies. And dream up.
まったくおかしなことばかりだな。